ちは。こんにちは。皆さんこんにちは。こんにちは。お笑いフォトガップのマーチングバンドです。今日は前谷一華さんの、仮店舗のお祝いに参りました。ちょうどお笑いの方は分かると思いますけど、浜の市場が懐かしくて、ちょうどこういう状態でダンスの中に入れて演奏したことを思い出しております。それでは早速始めたいと思いますが、今日のバスの中でツイッター見てましたら、ガルパンの曲やる予定って書いてありまして、全然予定なかったんですが、どうしよう、やるしかないねということで急遽打ち合わせをしました。なんせ3月 の、 お祭りからずっとやってないので、覚えてるかどうかわかんないんですが、チャレンジしてみたいと思います。それではヤホー隊からですね。はい、お願いします。これから先、秋までにはちゃんと練習して、1年生もできるようにしてきますので、今日はちょっと恥ずかしい演奏なのでパックはしないでいただきたいと思います。これから27人、32人、40人と人数を増やしながらドリルをご覧いただきたいと思うんですが、今横が15メートル、縦が5メートルの中に入ってます。これはどんなこういう場所とか、小学校の体育館とか小さな文化会館とか、どのステージでも入る寸法を想定して、横が15、縦が5というのを、発見しました。大体全国の寸法でできると思います。それでは少しずつ人数増えていきますのでご覧ください。最初は横が9列、縦が3列、3区27で、奇数っていうのはシンメトリー、左右対称にしたときにセンターを中心に右と左が同じ広さ、同じ幅ができます。で、比較的使いやすい数字ですね。それではお願いします。Thank you.
ドリルはほとんど動いてないんですよ。誰かが少しずつ動いてるんですが、どっかが動いてるとみんなこう目がそっちに行きますので、いつも動いてるように錯覚なんですが、とてもメンバーにとっては楽なドリルで、ちょっとだけ覚えればすぐできるということです。次は32名になりました。32名は、四波32、横8列が1列、縦が4列になります。これは偶数になりますので、4人のローテーションが使えます。曲は水戸黄門のテーマなんですが、この曲、展開に出ますと必ず使うようにしています。茨城は今、魅力度ランキング頑張ろうということで頑張ってますが、四国なんか行きますと、水戸のって何県ですかって言われるのが普通です。それほど知られてないのが本当のところだと思います。それでは32人のドリルをご覧ください。先生の全員ですね。左側にも、パーカッションがいるんですが、ブラスのメンバー2、3年生全員40名で動きます。2曲目の曲は限られたエリアを動いているので全体として大きな動きはないんですが、今度の曲は全体に動きます。ですから少し動きが速くなる感じがします。まあ、ご存知だと思いますが、足元を見ていただきますと、1歩 62.5センチ、5メートルを8歩で歩くことを記憶しますが、ご覧の通り下がですね、バラスで、ポイントがよく分かりません。これから1年生が心配なんですが、3年生はちゃんとできるんじゃないかと期待をしています。それでは40人のドリルをご覧ください。
さて、ピカピカの1年生です。今年は32名の新入生を迎えました。県外から11名、春休みからずっと練習をしまして、先日 NHK のイタロクでも取り上げていただいたんですが、さて VTR で、はい、この子が主役でした。今日は間違わないと思うんですよ。1年生はやっと1ヶ月経ったんですけど、もう超お疲れモードですね。もう練習はきついし、体はきついし、クタクタで、計算も今日は下妻の方に行ってまいりました。10時に学校出まして、2時間かけて下妻に新しいドームができて、そこのこけら落としなんですが、こうやって1時間経ってて演奏して、また2時間バスに乗って帰ってきました。これからずっと5月は、土日の旅に演奏会が入ってくるんですが、これから立っていることの辛さ、そして暑さに慣れること、大変だと思います。指揮者が変わりました。頑張ってください。とりあえず何が起きるか分かりませんが、1年生のドリルを見てあげてください。足元気をつけてね、動かないでくださいね。それでは1曲目お願いします。